でジェネラルからお送りしております。フットボールファンの皆さん、ご機嫌いかがですか？ジョン・カビラです。解説には中西哲夫さんをお迎えしています。中西さん、よろしくお願いします。こんばんは、よろしくお願いします。マスターリーグディビジョン2第23節をお送りいたします。これが本日の対戦カードです。それではスターティングメンバーをご紹介しましょう。ディエゴ・トリスタン、ジャレミーニョ、ビクトル、フラム、マルロ・シウバ、エレルソン、マヌエル・パブロ、ドメロ、ドナト、エルデル、モリーナ、イバロフ、シュタム、ネスタ、エディンソン、ヨウガ、チェルニーニ、ヒメレス、エスピマス、ロナルド、シェフチェンコ、オーウェン。さあ、いよいよキックオフです。これはピンチ、ジャンプ、タッチラインへ逃れた。中へ上げる、出た、ヘッドでパスを送る、ビクトル。ジャレミーニ、キラーパスになるのか、ループシュートだ。ちゃんと狙って打ってほしい。フラム、折り返した、シュタム、フラム、ファーサイドに上げた、シュート、バンブル、ロナルド、シュート、ゴール、なんてアートな。さあ、もう一度見てみましょう。ねじ込んだ、エレルソン、遮断なパス交換、オーウェン、体を入れてきます。リターン、ハーポストを狙った、シュート、これはゴールキック、シュートミス、スタンドから吐息が漏れます。これはちょっと危険なプレーでした。マルロ・シウバ、シュート、狙いすぎたようです。
ボールを囲んでいきます。これはオフサイドでしょう。微妙でしたね。今イバロ、ドリブルで上がる、プレスをかけます。これはちょっと危険なプレーでした。イエローカード。キラーパスになるのか。走り込んできた。ディエゴ・トリスタン。これはちょっと危険なプレーでした。ここは集中どころでしょう。ワン・ツー。ロナルド、チェルニー、ロナルド、シュート、モリーナ、センタリング、ネスタ、いいボールが出た。ディエゴ・トリスタン、ヘッドでつなぐ、出た、オーウェン、シュゴール、スーパービューティフォーゴール、素晴らしいゴールです。着実に点を重ねます。スロー VTR でご覧ください。蹴り込んだ、動き出しが素早いです。マヌエル・パブロ、スローイン、ビクトル、ディエゴ・トリスタン、エスピマス、ロナルド。ここで前半終了。前半戦が終わったところで途中経過をお伝えします。得点は2対0。さあ中西さん、ここまでの試合内容を振り返ってどうでしょう。そうですね、攻撃ではもっと前線に溜めを作るようなプレーが欲しかったですね。はい、どうもありがとうございます。それでは後半戦に期待しましょう。さあ後半戦キックオフです。スローイン、千葉の香りもかぐわしいドリブル、果敢にスライディング、走り込んできた、シュート、外してしまった。これは決めなければいけない。ヘッドで、ジャレミーノ、中へ上げた、フリーにさせてはいけない、
けいけドリブル。ファーできた。空中戦。ロナルド。ワンツー。モリーナ。よく前を見ている。シュート、シュートミス。スタンドから吐息が漏れます。さあここからどう攻める。計測したフォーメーションを突き破るドリブル。ニアを狙った。キラーパスになるのか。大きくクリアしました。さあここからどう攻める。シュート。交代選手がピッチサイドでウォーミングアップを始めました。シュタム、ロナルド、オーウェン、シュッ、アンビリバボールゴール、スーパーゴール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 、ミラクルゴール。得点は3対0。ゴール前での模様を今一度ご覧ください。ねじ込む、走り込んできた。決まった。ゴール、エクセレントゴール。得点は4対0。さあもう一度見てみましょう。蹴り込んだ。動き出しが素早いです。ディエゴ・トリスタ、シュッ、ゴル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 。ダイナミックゴール。得点は4対1。さあもう一度見てみましょう。フラン、後半35分をすでに過ぎました。オフサイド。ちょっと飛び出しが早かったですね。ヘッドでつないで、ディエゴ・トリスタン。これはゴールキック。オーウェン、放り込んできた。ドナト、ミドルシュート、キャッチされた。シュタム、
合わせた。おっと、ここで試合終了の笛が鳴りました。圧勝です。さて中西さん、試合を振り返っていかがでしたか？まあ大差はつきましたが、試合内容は悪くなかったと思います。なるほど、どうもありがとうございます。そろそろお別れの時間です。実況は私ジョン・カビラがお届けいたしました。本日の解説は中西哲夫さんを迎えてお送りしました。中西さん、ありがとうございました。どうもありがとうございました。それではフットボールファナティックの皆さん、ごきげんよう。